おはよう、ちゃんくん。みぽんちゃん、おはよう。アンドゥちゃん、もう少し仲良くなろうね。はい、おはよう、カオリンさん。もうそろそろ慣れようかな。はい、はい、おはよう。よいしょ、ご飯はだいたいこのくらい残すのね。よいしょ、はい、今日は、目隠しをこの位置までですね、もう右側は完全に開いた状態まで持ってくるということにします。このような感じですね。はいはい、はい、はい、もうほぼですね、これでトイレ以外はフリーの状態という感じですね。さあ、これでカオリンちゃんがウーやシャーを諦めてくれるといいんですけれども、慣れてね、よろしく。ジャン君愛されてます。ジャン君かわいいで、ジャン君かわいい、かわいい、してる。アンズちゃんもね。アンズちゃん。アンズちゃんもお腹すいた？お腹すいた、また。そうか。ご飯にしようね。実はケージの中にいつもご飯置いてあるんだけどね。そこは食べないのね。結構がっこだね。はい、今度はカオリンですか。はい、カオリンは泣いたから来てあげるとシャーなんですね。はい、お腹すいた。
あ、いやね、うん、カリン、カリン、あ、昨日の夜これ効き目あったね。どうですか？初なでなではこれにしようか。外がすごい風だね。ここにもなんか来たね。はい。アンブちゃんはまた旅経験者だっけ？ちょっと上げてみてもいいね。じゃあもうママっ子 100% だ、うん、朝なんてね、箱の中で撫でたらシャー言ったんですよ、この人、うん、パパにはまだまだなのね。そういえばまあ、うん、とりあえずご飯を食べるときにずっと撫でてたのママだったからね、うん、順番待ちしてますよ、なでちゃん。うん、でもやっぱりあの反応はちょっと違ってるかな。はーい、はーい、もうすぐご飯来るからね。
やるじゃん。だけどね、ケージの使い方だけちょっとまた逆に覚えてほしいんだけどね、秘密に。一番最初にご飯もらえるよ。はい、まだね、シャーっていうのね、いいかね。シャーからのワオーだね。はい、どうぞ。ワオー、はい、どうぞ。はい、よしよ。はい、しょ、あら、これ。あら、どこ行った？あれ、お腹なで。あれ、どこ行った？どこ行った？あ、ごめんなさいね。アンズちゃんを足の間に挟んで挟んで何、あの、なんだっけ、よくドッグダンス、ね、足の間こうね、S 字にこうグニャグニャ、あれみたいな感じでアンズちゃんを連れてきました。うん、ケージの近くでご飯を食べる練習を始めています。でもすぐやめちゃったよ。カリカリ食べないかな。カリカリの方が好きなんだけど、カリカリは自分が食べ
何ですか。ここ置いとくからね、後で食べてよ。